ロスケ、感心しないなぁ。他の奴を狙うなんて、浮気は悲しいぞ。黙れ天候長、黙れ天候長、お前も成績に付き合ってられるか、こんなところにいたら死んでしまう。俺は出ていくからな。ごめんなさい、僕は君一筋なんだ。か、そうだよな。我がお前を獲物と判断しているんだ。消滅するまでよそ見するな。覚醒支配。美しいものだろう。対象の潜在能力を覚醒させる能力。ちょっと強すぎるから覚醒した方は加減を間違えるとすぐに消滅するが、自分の限界を知って消滅するんだ。本望だろう。潜在的なボン、ここバカバカ、こっちまでお前みたいな潜在野郎なんて何もいねえのか、つまーかなーか。捕まえた。元気だからよそに走るんだ。ちゃんと吸い取ってやらないとな。覚醒変換。お前、よその土地のもん勝手に借りパクは良くない？ちゃんと返してから消えな。この潜在潜航長が恥を切れ恥を、お前みたいな自己中潜在野郎に行ったいつまで相手しまんこいてないんだ、この潜在野郎潜在野郎。こいつは強い。だが動きを止めてしまえばただ硬いだけ。我に身体的有利は無意味。故に強さに意味はなし。さらばだ、また明日会おう。鳩様、今傷を治しています。もう少し頑張ってください。一瞬で食いちぎられた。気づいたらもうそこに俺の体の一部は欠けていた。なるほど、エラーの攻撃で受けた傷はエラーの異質なオーガの残骸が原因で治しにくい。最悪時間次第では後遺症にもなりかねない。そりゃあこんな強い神でもやられるわけだ。少しでも治療が遅れたらアウトなんだからな。今頃ならミエルが助けてくれた。あいつ普段当たり前のように寝坊するわ。食べ物の好き嫌い多いわ。食後机に食べかすこぼすわで電子下げしてるけど、治療に関してだけは本物だった。治療だけは短期間だったけど強い信頼があった。バハートさんだって直してくれたし。だけどあいつは地球に置いてきている。今ここにいてくれたら、俺がミエルを再度召喚できたなら。はは、自分の命の危機で頭によぎるのがまさかミエルなんてな。ミエル、来いよ。お前俺の従属だろ。仕事しろよ。主苦しんでるぞ。主様いたー。は、では。みんなに黙ってどこ行ってたの。まったく、ほうれん草大事って言ってたじゃん。私ほうれん草嫌いだけど。とりあえず降りろ、主殺す気か。カサ様、そこをどけ。誰が貴様は、ただで済むと思うなよ。エラーにやられる前に私がお前を消して。待ってくれアリシア、一応味方だから。大丈夫ですか。ああ、せっかく防ぎかけてた傷が開いて。音がさ、どういうこと。とりあえず見える、俺の傷を治してくれ。時間がかかるならあの雨でもいいから。いや、実際に直すよ。あれ作るの何気に面倒くさいんだよ。アリシア、ちゃんと説明するからその頼りなさそうな子に任せていい。わかりました。パト様がそうおっしゃるなら。ひどい言われよ。私何もしてないのに。どう？直せる。くへい、主様バッチリな。ヘドロみたいなオーラくっついてる。粘着性高そう。別に何の問題もないけど。さすが見える。どれくらいで直せる？普通にいつも通り直すけど、傷だけで2分、血液を元通りのようにするのに2分、細胞まで元通りにするのに4分、筋肉疲労回復2分、計10分。とりあえず4分耐えたら死ぬことはないから安心だよ。さすがだ、初めてくれ。なんという治癒術。ここまでの治癒術は帝国の従属をも容易に超えています。あなたの治癒は容量悪いよ。量でどうにかしようとしすぎ。そんな力技だと体の負担が大きいし、あんなヘドロオーラの汚れを無理やり拭いて伸ばしてるだけだよ。まずは器の仮修復、その後臓器や血液、次に器の本格修復。この手順で王道かな。楽だし。なるほど、器は液体や臓器が漏れない程度の治療で止めておくのですね。繊細な作業です。あとこれらは能力じゃなくてオーラでできるから、私主様その契約のせいでまともに能力扱えないし。一体あなたは主様の能力、神羅万象支配、ミガドルエデン、ケーセリスエデン、レイアポストール、所属序列4位、慈悲の天使オーリエル、ハラリー。簡単に言えば主様の能力で生まれた世界の住人。パト様にそんな能力が。気に強いけど、ミガドルエデンだとまだまだ中の上くらいだね。本来の私の足元にも及ばない。無限支配のその程度の完成度ならある程度上なら必要最低限レベルだし、君はまだまだ弱い。まあ、この世界レベルだとそれが精一杯なのかもね。はい、治った。それじゃあ帰るよ、主様。見える、帰るのはいいけどここまでどうやって来たんだ。主様に召喚されたに決まってるでしょ。ああ、じゃあ無理、帰れないよ。ここ地球じゃないし。なんですと？どうしよう、せっかちゃんたちに黙ってきちゃった。そもそも急に召喚されたから無理だったけど。そうだ、地球、東京はどうなったんだ。あっちはすごく大変だよ。何せ主様とメリアちゃんの二人が行方不明だったから。漁港迷宮は WCDT の会場ごと破壊された。私たちの部屋を残してね。だから WCDT 会場は今は更地。もちろん大会延期。結果死者を1万以上も出した大規模テロとして昨日の夕方には報道されてたみたいだよ。話
せ、あの中にまだパトがいるんだ。離せ、離さないとぶち殺すぞー。ダメだよ、せっかちゃん、危ないよ。ソフィア、反応は？死んでないよ、無事逃げ出してると思う。なら私の専属神経薬を使って探します。皆さんには避難を。うん、でも私もまだ回復してないからね。それに私にリーダーシップはないよ。ご主人が生きている、それだけで十分です。あとは私に任せてください。パト君は無事なんだよね？大丈夫だよ、だって私がまだここにいるもん。主様が死ぬと私たちにガドルエデンの従属は強制的に戻る。だから私たちがいるということは主様は死んでない。そっか、なら早く見つけないと。最初はメリアちゃんが探しに行ったから大丈夫とみんなを落ち着かせていた。誰もまともに動ける人がいなかったから、こればかりはメリアちゃんに任せるしかなかった。パトのメリアちゃんも気配を見失った？どういうことよ。私にだってわからないよ。だってパトの声が完全に聞こえないし、次元支配で広範囲に探知しても全く二人の反応がないんだもん。そっか、カナちゃんを話しなさい。カナちゃんは頑張って調べたんだからカナちゃんは悪くないでしょ。探しに行くわ。一週間もしたら能力も戻るし、こんなところで待ってられるか。バカを言わないで、何もできないくせに何をするのよ。僕らも行方不明だぞ。あの中に取り残された連中全員だ。なのにパトは死んでない。メリアちゃんは行方不明。意味がわからないでしょうが。今回の件はおかしなことが多すぎる。説明できないことばかりだ。パトは私たちを捨てたとしてもなんでミガドルエデンのメンバーを残している。あれらはパトの能力だ。こっちに残す意味がない。ミガドルエデン代表、何か情報はないの？弱探知機能とかないからね。主様が別の場所で私を召喚してくれたらいいんだけど。遠距離召喚できたらいいのにね。もし私が召喚されたら絶対にみんなに伝えるよ。私に今できるのはそれくらいだから。でもその召喚された人によってはパトの状況もわかるよね。守備情報特化のエテル、基本使えない耳、武器加工に特化したネス、治療に特化したミエル、あとよくわからないスケア。この中で誰かが呼ばれたかでパトの状況がわかるよね。全員は死んだか、戻したか、でも死んだら私がわかる。エテルなら情報が必要な隠密作戦、ネスなら建物修復、耳なら一時的な戦力、ミエルなら治療が必須な環境。エテルちゃんとかネスちゃんが呼ばれるなら私は安心かな。だって私たちにも内緒で動いてる可能性あるから、そこで待ってて、という風に捉えることができる青信号だね。ミミちゃんやスティアちゃんが呼ばれた場合、戦力不足、人手不足、だけどこの二人を呼ぶとなるとよっぽど、黄色信号かな。この中で一番最悪なのは、ミエルちゃんだけ消えること、それはパトかパトの周りに重症者がいるってことになるからね。赤信号、こうなると本当に危険。今のパトやメリアがいてミエルが必要なんて現状誰が言っても足手まとい、助けれる人もいないかもしれない、そんなレベル。私はそこを見るよ。パトの現状を知る方が大事。そこから緊急性があるかどうか考えようよ。ルラ様は虚構迷宮壊滅前に戻っちゃったし、弱ったね。どちらにせよ、今は専属新全員満身創痍。私ですら未だに異質異能のせいで不可能支配が使えない。まだまともに動けるのはカナちゃんくらい。正直今回の私たちはひどかった。そんなことないよ、みんなが。みんな、ミガドルエデンメンバーの子を探して。今見に行ったけどみんな部屋で寝てたよ。ソフィアちゃん、何かわかったの？パトの命が危ない。そして相当危険な状況。そしてそんな状況なのに気配が一切感知できない。パトは今、地球にはいない？それだけはわかったよ。せっかちゃん。これ、最悪。パトは二度と戻ってこないかもしれない。ありがとうございました。動画は楽しんでくれましたか？くれましたか？気に入ってくれた人はチャンネル登録してね。してくれたら嬉しいな。私はもうしてるわ。次も気になりますしね。過去の動画は再生リストで確認できますよ。しっかりまとまってるから見たい動画がすぐに見つかります。それはぜひ見ないとね。見てねー。次の動画までお別れですね。また次の動画で会いましょう。約束ですよ。それじゃあ次回もお楽しみに。